やあ、これです。拝借してよろしいですか？英語ですよ。兄の辞書を借ります。よし、やってみたまえ。はい。やめたまえ。てめえ何をしやがる。君引きなさい。しろガリベア下級生をいじめるな。やろう次にやるぞあんな。勇ましい姿ですね。うっかりして転びました。喧嘩はなりませんよ。はい。いつものところにおやつがあります。はい。あ、ニーニー様だ。お帰りなさいませ。ニーニー様、笹取りに行きましょう。ニーニー様、笹取り行きましょう。笹取りに行くと約束しました。お勉強。お勉強じゃない。英語の雑誌です。変なおひげ。イタリアの有名な設計家です。カプローニという方です。伯爵だそうです。あ、ニーニー様すりむいてる。うるさいな。赤チンを塗りましょう。塗って差し上げます。静かにしてください。ニーニー様、何をなさってる？かよは来てはダメです。メガネしてませぬ。星を見てるのです。遠くのものを見ると目が良くなるのです。母様に叱られますよ。あ、流れ星。ほら、また。綺麗ですね。ほら、あのように。あ、また。あそこにも。Baltucchi Sarresti, 日本の少年です。 un ragazzo giapponese? Come mai ti trovi qua? 夢です。僕の夢だと思います。 Un sogno? Fermo, lì, non muoverti! ここは私の夢の中のはずだが。僕の夢でもあります。君の夢？日本の少年よ。我々の夢と夢がくっついたというのか。不思議です。あなたはカプローニ伯爵ですね。お会いできて嬉しいです。面白い。まさに夢に違いない。この世は夢。我が王国にようこそ。光栄です。見たまえ。あの半分も戻ってこまい。敵の町を焼きに行くのだ。だが戦争はじき終わる。乗りたまえ日本の少年。これは私の夢だ。戦争が終わったらこいつを作るのだ。どうかね豪華だろうが。
飛ぶぞ。爆弾の代わりにお客を乗せるのだ。こんなところに穴などないのだが、夢は便利だ。どこへでも行ける。北前、桁の上を歩けばよいのだ。見たまえ。うわどうかね、美しかろう。はい、壮麗です。100人の客を乗せて大西洋を横断するのだ。カプローニさん、質問があります。近岸でも飛行機の設計はできますか？僕は近岸で飛行機の操縦ができません。いいかね、日本の少年よ。私は飛行機の操縦はしない。いや、できない。パイロットに向いている人間は他にたくさんいる。私は飛行機を作る人間だ。設計家だ。はい。いいかね、日本の少年よ。飛行機は戦争の道具でも商売の手立てでもないのだ。飛行機は美しい夢だ。設計家は夢に形を与えるのだ。はい。さらばまた会おう。次郎さん、男でおやすみなさい。夢を見ていたのね。大きな声でお返事をしていたのでびっくりしました。母さん、僕は飛行機の設計家になります。そう、素敵な夢ですね。飛行機は美しい夢だとその方は言いました。僕は美しい飛行機を作りたい。そこの人、ここへお座りなさい。ちょっと失敬。さあ。気持ちがいいわ。お嬢様、帽子が飛びますよ。平気よ。危ない。大丈夫ですか？せーナイスプレー。ありがとう。ルヴァンスレイルフォントンテ・ドゥ・ビーボー。ルヴ
ボンスレーブイルホントンテドゥビーボ。風が立つ。生きようと試みなければならない。地震だ。どうしました？足が。見せなさい。起きぬ、しっかり。骨が折れている。これでは歩けない。お嬢様、汽車が爆発します。早く逃げ。バカなことを。機関車は爆発なんかしない。トランクを。力抜いて。さ歩くのは無理だ。家はどこ？上野です。そこまで送ろう。火事。行こう。君たちの荷物はいいんです。すみません、すみません。痛かった？しっかり。行こう。僕のシャツだけど母が縫ってくれた新品です。口を開けなさい。井戸が枯れてしまった。あなたは？はい。
広小路の方は火が来ていません。僕は本郷の学校へ行きます。あなた方は？私、家の者を呼んできます。僕も一緒に行きましょう。お絹さん、これお願いします。はいきっと戻ります。心配しないで。はいトランクお願いしますね。はい。ありがとうございました。ではよろしく。お名前だけでも。いい男じゃねえかなあ、おきのぼ。次郎じゃねえか。ひどい日に戻ったな。航空研究所は？わからん。深川は火の海だ。持ち出せるだけ持ち出したんだが、タバコあるか？でかいな。ドアか何かだ。火が移るぞ。東京壊滅だ。本当に作ってしまったんだから、カプローニさんの夢は壮大だ。風が変わった。火がこっちに来るぞ。まだ風は吹いているか、日本の少年よ。はい、大風が吹いています。では生きねばならん。Le vent se lève, il faut tenter de vivre.
次郎行くか。うん。旧式だ。何もかもちっとも変わらん。道は少し広くなったよ。飛んでるものは同じさ。次郎、またサバか。サバはうまいよ。マンネリズムだ。大学の講義と同じだ。キミちゃん卵つけて。列強はジュラルミンの時代になってるんだ。たまには肉豆腐でも食え。俺たちは10年以上遅れてるぞ。なんだ？美しいだろう。素晴らしい曲線だと思わないか。お前、骨を見るためにサバを食ってるのか。おきみちゃん。いいから早く食え。コーヒーに行くぞ。次郎さん、ずいぶん熱心ですね。サバの骨さ。堀越さんはお戻りですか？次郎、本庄、我発見せりだ。サバの骨と同じ翼断面が NACA の規格にあるぞ。アメリカ人もサバを食うのかな。次郎、お客だよ。はい。先ほど若い娘さんがこれを堀越さんにと。お留守だったのでお預かりしました。それはありがとうございます。次郎さん、リーベのプレゼントですか？タバコあるか？一本くれ。次郎さん。ほっとけ。お帰りなさいませ。ただいま。お客様をお部屋にお通ししました。女の方ですよ。え、あ、はい。22のバカ。かよ、ごめん。すっかり忘れてた。もう母さんはおじさんのとこ泊まるの？一晩だけ。かよ、大きくなったな。綺麗になったね。22は白状者です。全然帰ってこないんだから。ああ、こんなに遅くなっちゃった。送るよ。僕が謝ってあげる。一船蒸気で行こその人きっと22が好きなのね。う。まさか2年も前のことだ。その後お家を訪ねてみなかったの？言ったよ。火が収まってから一度だけ。その路地で火が止まったらしい。そう。ほら、そこだよ。寒くないかい？平気。こんなに東京が復興してるとは思わなかったわ。22の部屋に私も住んじゃダメ？一人じゃお父さんが東京に出してくれないの。あそこは、その頃には僕は多分名古屋だな。飛行機会社？うん。いいな男は。私大学へ行って医学を学びたいの。お医者さんか。かよならいいかもしれないね。ね、そうでしょ？正月に帰るから父さんに話してあげるよ。嬉しい。お願いね。
ジローようや来たな。うん来た。いよいよだ。うんいよいよだ。そりゃ仕事を探しに街へ出てくる連中だな。たくさん歩いていた。野宿しながら来るんだよ。まただ。今度は亀八銀行ですよ。取り付け？そうだな。噂はあったんですがね。世の中不景気だ。俺たちの行く会社も不景気だぞ。この忙しい時に君は今日を何日だと思ってるのだ。4月中ならいつでもいいとのことでした。だとしても3月には顔を出すものだ。はい。追い込みだ。すぐ本番に入ってもらう。はい。主力の取り付け金物だ。データは揃えてある。はい。すぐ作図してもらう。工作部が手が空きそうだ。はい。ここだ。君ちょっと待ってくれたまえ。こっちへ。ここが君の机だ。わざわざ輸入してみたが誰も使わん。使ってみたまえ。はい。データはこれ、帽子はそこ。はい。将軍、新人を紹介する。噂の英才が我がはやぶさ藩に来た。挨拶。堀越です。よろしくお願いします。仕事にかかりたまえ。はい。ジロー、おい。飯だ、行こうぜ。ああ。組み立て工場か。うん。ちょっと覗いてみたいんだ。確かに変だな。今日来たばかりの新人に取り付け金具が乱暴だ。2つね。こんにちは。ちょっとお願いがあるのですが。ああ、ずいぶんできてますね。申し訳ありませんね。休み時間なのに。いや、設計の若い人が来てくれるのは嬉しいですよ。本庄、取り付け金具はもうできてるよ。やっぱりな。新米にやらせるはずがないさ。お前のとどっちが出来がいい？黒川さんらしい新人しごきですね。本庄、ちょっと来てここを見てくれ。意見を聞かせてくれ。どう思う？堅実な設計だな。これではダメだよ。僕の考えたものと同じだもの。そりゃまずいや。校長、休み時間終わりました。静かにしてろ。
面白い。飛行機は面白いな。面白いが遅刻だぞ。服部です。設計課の服部課長だ。これが初仕事かね。はやぶさの取り付け金具です。これは違うぞ。説明したまえ。はい、金具の合成を高めるためにスチールの板バネを使います。ワイヤーの伸縮で圧力を吸収し、ワイヤーは地中の中を通して胴体骨格に固定します。それでは主翼の骨組みそのものを改変せねばならぬ。そうなんです。それにまだ計算もしていません。時間の無駄だ。君に出した仕事は一体どうだったんだ。できています。どうかね。綺麗な線を引くな。完璧です。できたものはすぐに出すこと。はい。おい、俺は帰るぜ。僕も帰るよ。いいのか、黒川さんの宿題は。もう終わる。牛がいる。新品を飛行場に運ぶんだよ。時速3キロで2日がかりさ。恐るべき更新性だよ。でも牛は好きだ。13.3 秒です。時速270キロ。遅い。あと15キロは出るはずだ。高度は引きすぎだ。エンジンも本調子が出てない。おい、黒川君。はい。陸軍の方々が来てくださってる。はい。いやおめでとう。勇猛果敢。さすが三菱。いいですな。まとめ方がうまい。動力効果です。時速400キロに挑みます。落下さ。上昇だ。黒川さん、機体の回収は天候の回復を待つことになりました。パイロットは無事です。そうか。黒川さん、戻りましょう。戻って2号機を作りましょう。君は空中分解の原因が取り付け金具だと思うか。いいえ、問題はもっと深く広く遠くにあると思います。今日自分は深い感銘を受けました。目の前に果てしない道が開けたような気がします。
はやぶさに2号機はない。陸軍はすでに戦闘機は他の社にすると内定している。今日はそれをひっくり返す一回きりのチャンスだったのだ。我が社はドイツのユンカース社の爆撃機を作ることになっている。小型機は当分あるまい。ドイツを見に行くチャンスだ。君を推薦しておいた。まだいいかい？おや、お帰りなさい。今夜はだいぶ遅いね。シベリアを2つ送れ。はいよ。いいお待ち。あの子たちは？親の帰りが遅くてね。いつもああして待ってるんだよ。私も店を閉めにくくてね。そうか。ありがとう。毎度どうも。君たち、ひもじくない？これを食べなさい。そこの店で買ったばかりのシベリアです。さあ、取りなさい。行こう。うわ。いるか。はやぶさ、残念だったな。開発中止だって。シベリアか。妙なもの食うな。そりゃ偽善だ。お前、その娘がにっこりして礼でも言ってくれると思ったのか。違う。いや、そうかもしれない。腹を減らしてる子供ならこの横丁だけでも何十人もいる。はやぶさの取り付け金具1個の金でその娘の家なら一月は暮らせるよ。この国はどうしてこう貧乏なんだろう。ジロー、今回の技術導入でユンカース社にどれだけ金を払うか知ってるか。日本中の子供に天丼とシベリアを毎日食わせてもお釣りが来る金額だ。それでも俺は与えられたチャンスを無駄にしないつもりだ。本庄も行けるのか。今日決まった。そうか、よかったな。貧乏な国が飛行機を持ちたがる。それで俺たちは飛行機を作れる。矛盾だ。明日東京へ行ってくる。嫁をもらうんだ。嫁？本腰を据えて仕事をするために所帯を持つ。これも矛盾だ。じゃあな。ドイツ人はケチだ。はるばる訪ねてきたのに工場は立ち入り禁止だとよ。牛がいないね。工場の隣が飛行場だからな。広いなあ。G38 じゃないか。こんなものを買うの？爆撃機型を日本で作るんだ。極秘だぞ。
陸軍は一体どこと戦争するつもりなんだろう。アメリカだろう、できやすまいが。それにしてもよくできてるぜ。見事だな。翼に展望室がある。爆撃機にするのは惜しいよ。なに、金属工作の技術を学ぶチャンスだと思えばいいんだ。なんだよ、中を見せない気かよ。美しい。Japaner, komm nicht näher. Euer Platz ist dort drüben. Geh zurück. やめろ。その男に手を触れるな。これがドイツ人の客に対する態度か。日本人はすぐ真似をする。技術は我がドイツの財産だ。偉そうに言うな。こんな旧式機、日本にもいっぱいある。本庄、もういいよ。We are sind wegen einer technischen Zusammenarbeit。この工場を訪れた。我々がこの格納庫に入ったのは契約に基づく正当な行為である。諸君の上司は我々にこの機体へ近づくなという指示をしていない。諸君が自己の任務に忠実であることは疑わない。しかし、対等の契約の相手である我々を侮辱することは許されない。我々は日本人をうろうろさせるなと命令されている。Moment mal.ユンカース博士だ。うん、立派だな。博士の許可が出た。この中を案内する。まさか乗れるとは思わなかったな。思ったより振動が多いね。先輩たちがはしゃいでるぜ。君たち、軍の方々に代わりたまえ。はい。今変わります。いやー、見事なものじゃないか。おい、翼の中の通路だ。これはすごい。まるで工場の中だ。Wer ist da? Mir ist der Zutritt verboten. グーテンターク、ユンカース博士に見学の許可は取ってあります。あなたの仕事場を見せてください。ここは機関士の持ち場だ。素晴らしい飛行機ですね。Das ist unser Stolz. 日本人、ここから先へは行くな。Da besteht Lebensgefahr. 分かったよ、兄弟。すごいな。うん、見事だ。ドイツ工業技術の結晶だ。ユンカース博士は立派だが、ユンカース社の人間はケチだ。ジロー、タバコあるか？ジロー。ん？タバコ。ない。切れた。外は寒そうだけど、この部屋はあったかいな。こっちはみんな暖炉かと思っていたよ。これもユンカース製かな。今日見た飛行機と似ていると思わないか？美しいよ。分かった分かった。俺たちには技術の基礎がないって言うんだろ。俺はこたつと銭湯でいいんだ。飛行機とこたつをくっつけようと言うんだ。まったく
今日もらったこのデータは美しい。見事にあの巨人機についてしか書いてない。技術は我がドイツの財産である。本庄、こたつと飛行機はつながるかもしれないよ。木でも金属に対抗できるかもしれない。それでは間に合わない。俺たちは20年は遅れてるんだ。歩こう。脳みそが煮えちまいそうだ。